挨拶できるかな？僕の名前は踏切。挨拶が大好きなんだ。朝の挨拶わかるかな？朝の挨拶はおはよう。次はお昼の挨拶。お昼の挨拶はこんにちは。夜の挨拶わかるかな？夜の挨拶はこんばんは。みんなも上手に言えたかな？次はご飯を食べるときの挨拶だよ。ご飯を食べるときはいただきます。次はご飯を食べ終わったときの挨拶だよ。ご飯を食べ終わったときはごちそうさまでした。みんなもこれで挨拶はバッチリだね。最後はお布団入っておやすみなさい。おしまい。挨拶できるかな？僕の名前は踏切。挨拶が大好きなんだ。朝の挨拶わかるかな？朝の挨拶はおはよう。次はお昼の挨拶。お昼の挨拶はこんにちは。夜の挨拶わかるかな？夜の挨拶はこんばんは。みんなも上手に言えたかな？次はご飯を食べるときの挨拶だよ。ご飯を食べるときはいただきます。次はご飯を食べ終わったときの挨拶だよ。ご飯を食べ終わったときはごちそうさまでした。みんなもこれで挨拶はバッチリだね。最後はお布団入っておやすみなさい。おしまい。挨拶できるかな？僕の名前は踏切。挨拶が大好きなんだ。朝の挨拶わかるかな？朝の挨拶はおはよう。次はお昼の挨拶。お昼の挨拶はこんにちは。夜の挨拶わかるかな？夜の挨拶はこんばんは。みんなも上手に言えたかな？次はご飯を食べるときの挨拶だよ。ご飯を食べるときはいただきます。次はご飯を食べ終わったときの挨拶だよ。ご飯を食べ終わったときはごちそうさまでした。みんなもこれで挨拶はバッチリだね。最後はお布団入っておやすみなさい。おしまい。挨拶できるかな？僕の名前は踏切。挨拶が大好きなんだ。
朝の挨拶わかるかな？朝の挨拶はおはよう。次はお昼の挨拶。お昼の挨拶はこんにちは。夜の挨拶わかるかな？夜の挨拶はこんばんは。みんなも上手に言えたかな？次はご飯を食べるときの挨拶だよ。ご飯を食べるときはいただきます。次はご飯を食べ終わったときの挨拶だよ。ご飯を食べ終わったときはごちそうさまでした。みんなもこれで挨拶はバッチリだね。最後はお布団入っておやすみなさい。おしまい。挨拶できるかな？僕の名前は踏切。挨拶が大好きなんだ。朝の挨拶わかるかな？朝の挨拶はおはよう。次はお昼の挨拶。お昼の挨拶はこんにちは。夜の挨拶わかるかな？夜の挨拶はこんばんは。みんなも上手に言えたかな？次はご飯を食べるときの挨拶だよ。ご飯を食べるときはいただきます。次はご飯を食べ終わったときの挨拶だよ。ご飯を食べ終わったときはごちそうさまでした。みんなもこれで挨拶はバッチリだね。最後はお布団入っておやすみなさい。おしまい。